はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。クラウド21の動画へようこそ。大谷翔平がやってくれました。エンゼルス対カブス、鈴木誠也と大谷翔平の勝負となったんですけども、まずはこの勝敗、どっちに軍配上がったのかと言いますと、エンゼルスが勝ちました。はい、そして大谷翔平第16号のホームランを打ちました。おめでとう翔平、愛してます。はい、いや、なんとね、まあ、大谷翔平がね打ったホームラン第16号はなんとですね、ライト方向の方に飛んでいって、まあ、鈴木誠也の方に飛んでってね、まあ、鈴木誠也はジャンピングジャンピングってね飛んだんですけども、とりあえずね一気に三塁打っていう風に、感じになったんですけども、まあ、大谷翔平もね、あれね、当たったよ、看板にホームランだよってね、三塁ヘッドコーチにもね言っており、まあそこでね、審判団もねちょっと集まって、あれはちょっとおかしいなとなって、ビデオ判定であれはホームランということになり、見事ね大谷翔平第16号のホームランが出たということでね、いやーよかった。いや第16号、さあね一気にねホームラン競争にね、追いついてきたぞという形なんですけども、はい、そしてなんとですね、あのヤンキースのジャッジが右足、親指かな、捻挫ということで、故障者リスト入りに入りました。はい、なんとここでジャッジが故障者リスト入りということでね、ホームランがここで止まるということなんでね、ここで明日から大谷翔平一気にね、差を詰めてホームランランキングトップになってほしいなと思います。はい、まあ、球場もね、ちょっと狭い、ライト方向とかね、レフトはちょっと狭い感じなのでね、今日みたいなね大谷翔平のね、ホームランであればホームランになる確率でねまたねぐんと高くなるのでね、また明日もねホームラン第17号期待したいと思います。はい、次の大谷の、先発予定は、マリナーズ戦ということで6月、10日だったかな、9日だったと思うんですけども、はい、になりました。はい、ネビン監督と、狙いとしては200イニングさせたいと、大谷にはちょっと本当に頑張ってもらいたいということで、200イニング、まあ、中6日で回していくみたいなことを、言っておりました。はい、いや、まあこれは200イニングはねもうピッチャーとしても本当にすごいことなんで、まあ、これを二刀流でね、成し遂げるってなるともう本当にもう超人の超人になってしまいますので、はい、まあ、大谷翔平ならね、まあ、絶対できると思うんで。ということで、明日も第17号期待してるぞ、大谷翔平、愛します。じゃあね、バイバイ、来世のせい。